こんにちは、日本酒おじさまです。本日も引き続き奥の松の紹介をしていきます。特別純米生貯蔵酒ですね。スペックはですね、原材料が米と米麹、いずれも国産、精米部合は 60%、 アルコール度数は15度ということですね。使用前は不明だったんですけれども、使用酵母は奥の松酵母ということで、自社培養酵母ということになりますね。で、飲んだ感想なんですけれども、特別純米酒と言ってますからね、そのまんまですね。吟醸系の香りっていうのはほとんど感じなかったですね。フルーティーで、その華やかな香りですよね。それはもうほとんど全くなかったのかって言われると自信ないんで、なんか微妙にうっすらあったような気もするんですけれども、私はあまりちょっと感じることができなかったので、そういう表現にしておきます。で、口に含んで、米由来のですね、日本酒らしい、こう日本酒って感じの味わいが広がります。ただ何回か出てきてるその精米度合いが、その数字が大きい時の独特のこうクリーミー感というか、そのキャラメルみたいな、ちょっと私は苦手なんですけれども、そういうのはね全く感じなかったですね。なんていうんですかね、こう透き通った日本酒とかっていうとあれなんですけど、なんか私は個人的にはそういう透明感をすごいイメージしましたね。綺麗な日本酒ですね。なんで、もろもろ言っていくとですね、端的に言って非常に美味しいお酒だと思いますね。癖がないんで、まだあんまり日本酒得意じゃないよっていう人でも結構いけるんじゃないですかね。はい、といったところで、スペックと飲んだ感想について簡単に、紹介しました。ちょっとまだ3分ぐらい実は残っててですね、どうしてもちょっと話したいことがあってですね、別になんか個人的な話とかじゃないんですけど、おすすめの日本酒って何かありますかって実生活で聞かれた時にどう答えるかっていうことなんですよね。最近ちょっとそれを考える機会があってですね、聞かれちゃったんですよ、それを。日本酒が好きだっていう話をしてたらですね、私もちょっとこう最近飲み始めててみたいな、それで何かおすすめありますかって、この質問はなかなかですよね。もう、一体いくつのお酒があるんだというふうにちょっと逆に問い詰めたくなるんですけれども、別に向こうは悪気があるわけじゃないですから、どうしようと思ってですね、それで動画でもそうですし、いろんなこうウェブページでもおすすめのお酒いくつみたいなのとかもねあるじゃないですか。だからあれでも見ときなさいって思いつつも、そういうわけにもいかないですからね。で、対面で聞かれた時の一番いいことって、その場で好みを確認することができるっていうことですよね。で、そのフルーティーな感じがいいか、日本酒らしい感じがいいか、どっちの方がいいかなっていうのを聞いたら、日本酒らしい方がいいと。で、その時ですね、その方からは辛口っていう言葉が出たんですよ。辛口っていうのがいいかもしれないと。だから、それだったら、日本酒さすがにこう飲んだことないってことはないだろうけど、最近飲む機会があったのかなと思って、最近に限らずこれまでに飲む機会が何回かあったのかなと思って、なんかこう美味しいと思った、何かこう記憶に残ってるようなお酒ってありますか聞いたら、これこれですと。で、ちょっとすいません、それがね、忘れちゃったんですよね。私、なんだっけ、私もほら取り上げたんですけど、茨城の、なんだっけな、なんとかライみたいな、ちょっとすいません、忘れちゃいましたけれどもね、それだと言うんで、ああ、なるほどと。それで、そこからじゃあ、確かにそれだったら日本酒っぽい方がいいのかなと思って、でも多分あんまりこう熟成酒みたいな癖が強いのを勧めちゃうとあれだろうっていうん で、結局何勧めたかっていうと、久保田にしたんですよ。久保田の千住あたりでいいんじゃないかなって。現実的に結局その入手できるものじゃなきゃ意味ないですからね。いくらこう、じゃあ何でもいいんですけど、ヒロキがいいんだよって言ったって、じゃあ飲めるかって言ったら、そうそう簡単にはね、調べてお店で飲むか、自宅用に購入するのはかなり至難の業ですからね。だから、地酒って、入手しやすいしにくいっていうのはあるんですけど、割とこう注意してればね、しやすいものも多いですけど、
でもこ、そんなにこう日常的に日本酒飲んでない人にわざわざこうここのお店でこうやって買ってなんて、なんかそんなガチめにアドバイスするのもどうかと思ったんで、まあ、例えばそれがコンビニだとかスーパーとかで、まあ、この関東でですね、東京近郊で買えるものっていうことになると、多分その結局まあそうなるのかなっていうことで、まあ、それを勧めました。まあ、なんかちょっとどっかのタイミングでまとめたいなと思うんですけどね。はい、すいません、雑談でした。はい、本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。